アイディアがあるのに作り方がわからない。皆さんもそう思ったことはありませんか？今回はそんなもどかしい気持ちを抱えたあなたの夢を叶えてくれるすごい機械がやってきました。家庭用 CNC 加工機ガーベラエアーです。これどんなことができるかというと、木材やプラスチック、金属などを思い通りの形に削り出せちゃうんです。フィギュアのパーツから機械部品、さらには精密な電子基板まで、頭の中で描いたこんなの作りたいを現実にしてくれる、まさに魔法の箱なんです。でも正直言うと、これまでの CNC 加工機はめちゃくちゃ難しかったんです。削るための刃物は何十種類、動く速度や深さも決めなくちゃいけなくて、加工データは暗号みたい。しかも説明書なし。これ本当に個人で使えるのって思うくらい、挫折しない方がおかしい工作機械だったんです。ところがこのガーベラエアはそんな常識を完全にひっくり返しました。複雑な設定や手間のかかる操作をなくし、まるで専属講師のようなチュートリアルが使い方を丁寧に教えてくれるというんです。そこで今回の動画は、前半に未経験者代表の彼女にチュートリアルを行ってもらい、後半に私が徹底検証していきます。その上で良かった点と気になった点も包み隠さずお伝えするつもりです。果たしてものづくりの革命は起こるのか、ぜひ最後まで見守っていてください。それでは早速やっていきましょう。まずは約50ページある説明書を読み、基本操作の使い方を勉強してもらいます。大きい写真で説明してくれているので、最初はすごく読みやすいって思ったんですけど、専門用語が多くなる中盤からは一瞬で寝落ちできちゃうくらいの難易度でした。初心者にとって専門用語と微妙な翻訳の組み合わせは結構きついものがあります。ガーベラエアは重量が30キロ以上あり、男性が2人いないと箱から取り出すこともできません。そのため実際の設置は事前にやっておきました。30分くらいでアプリのインストールと初期設定まで完了しました。説明書はまだ序盤ですが、この先を読んでも理解できる自信がありません。残りのページは必要になったら読むことにしてチュートリアルを始めちゃいます。最初のチュートリアルは LED ライト作りです。このプロジェクトでは回路基板、ベース、ディスプレイ用のアクリル板、そしてタッチスイッチという4つの部品を製作しながら、基本的な操作と加工種類を学ぶことができます。必要な材料と道具はこちらです。このビットと言われる工具、説明書とキャップの色や名前が違っていて、探すのにちょっと苦労しました。まずは画像のように4つのクランプと2本のネジを使い、材料の固定をします。基板の切削では表面の 0.1 ミリを削り取る加工が行われるので、平らにまっすぐ固定することが大切になります。固定器具の裏表やネジの締め具合など、写真だけだとわからないことや、ネジが固く締まらない部分があって、何回かやり直して結構時間がかかりました。続いてタブレット操作です。専用アプリで加工データを本体に送り、加工位置の決定と素材の厚み測定方式を設定します。作業減点やスキャンマージンなど初めて聞く言葉ばかりですが、上から順番に設定するだけなので迷うことなくできました。これで設定完了です。突然ブザーが鳴ったのでめちゃくちゃびっくりしました。ツールを交換してくださいとタブレットに表示されていたので、指示通り交換します。次はプローブを取り付けて加工位置の確認と厚みの自動測定を行います。レバーを下げてビットを抜いてプローブを取り付けます。確認ボタンを押すと、いよいよガーベラエア最大の特徴、自動測定が始まります。従来の CNC 加工で必要だった設定の手間を完全に自動化しました。レーザーが加工範囲を囲み、素材の厚みを指定したポイントの数だけ精密に測定してくれます。複雑な操作から解放され、ヒューマンエラーも完全に排除できます。またタブレットにツールを交換してくださいと表示されたので V ビットに交換します。 V ビットを取り付け、確認ボタンを押すといよいよ加工の始まりです。最初の加工は表面に貼ってある銅の部分を削り、回路パターンを作る工程です。
作業を始めて1時間ちょっと、やっと動いてくれました。頭の使いすぎで頭痛がするので、作業音が静かでほっとしました。加工が終わりました。ただこの部分に金属が残ってしまいました。きつかったネジを無理に締めたのが原因だったようです。やり直したらうまくいったので作業再開です。次は基板を保護するための UV ソルダーマスク工程に入ります。まずはコート材が乗りやすいようサンドブロックを使って表面を荒らします。次にコート材を薄く塗り広げ UV ライトで固めます。軽く削ってコートするのはジェルネイルと似た感じなので、この作業は得意な気がします。 UV ソルダーマスクの効果が完了したら、今度は仕上げ加工です。仕上げ加工のデータを使用してコート材の不要な部分を専用ビットで削り取り、回路を露出させます。白いコートを削り取ったことで再び金属が見えるようになりました。最後にギザギザのコーンビットを使い穴開けと切り出しを行います。加工が終わったらノコギリを使って基板を切り離します。ここで一つ失敗していることに気がつきました。ステーターを敷かなかったせいで下の板を削ってしまいました。説明書の画像だとよく見えず、この穴の開いた板がステーターだと思っていました。続いて LED ライトの土台となるベース部品を黒い ABS で作ります。この工程ではポケット加工といわれる大きく削り取る加工を行うので、力がかかってもずれないようにしっかり固定することが大切です。固定が完了したら加工データを本体に送り、加工位置や高さの測定項目を設定など基板切削の時と同じ作業をします。ガーベラエアは密閉型のため削りカスが外に散らばることはありませんが、加工精度に悪影響を与えることがあります。特に深い溝などゴミがたまりやすい形を加工するときは集塵機が力を発揮してくれます。今回はたくさん削るので、掃除機とつないでゴミを吸い取りながら加工します。掃除機とつなげる部分は事前に 3D プリンターで作ってもらいました。ガーベラエアの加工音より掃除機の方がうるさいです。そして思っていたよりゴミを吸ってくれてません。ダストブーツと材料に隙間があるときはほとんど集塵できませんが、加工が進み素材との隙間がなくなるにつれて集塵してくれるようになります。加工が終わりました。今回はネジの締め方が弱かったみたいです。3つ目は透明アクリルの加工です。 LED の光を美しく拡散させるディスプレイ部分を作ります。4回目の加工にもなると作業に慣れてきました。苦手な材料の固定も今回はうまくできた自信があります。ただなぜこんな模様なんでしょうか。もうすぐ完成だと思ってワクワクしていた気分が一気に沈みました。最後はアルミを削り出しタッチスイッチを作ります。金属加工では切削油の代わりにエアーを使って切りくずを飛ばしながら加工します。アルミの加工は他の素材と比べて少しうるさく感じます。加工が終わりました。あとは組み立ててもらって完成です。 LED ライトを作り基本的な操作を学び終えました。この調子で残りのチュートリアルも進めていきます。次はレリーフ製作に挑戦です。材料の固定方法やビットの種類など基本的なことは分かりました。ただこのまま続けて本当に使えるようになるのかは疑問です。 CNC で作れるものは工業的なものだけかと思っていましたが、美術品みたいな繊細なものも作れるなんてびっくりです。いよいよ4軸加工に挑戦です。ピンで位置を合わせてネジで固定します。見た目以上に重くてちょっと大変です。回転軸を取り付けて立体的なフィギュアを作ります。これは従来の3軸 CNC ではできない高度な加工です。
回転しながら材料が削られている姿は完成形が想像できないのでとてもワクワクします。ファラオが完成しました。すごすぎてもうよくわかりません。これを使えば何かすごいものが作れそうです。最後はレーザー機能を試してみます。ガーベラエアは切削だけでなくレーザー彫刻もできる多機能マシンなんです。どこに取り付けるんだろうと思っていましたが、ビットみたいに刺すだけでした。あとは線をつなぐだけなのでめちゃくちゃ簡単です。従来の CNC 加工機ではスピンドルとレーザーモジュールの交換に時間がかかり気軽に使えませんでした。ガーベラエアならレバー1つでわずか10秒で取り付け可能です。切削加工とレーザー彫刻のどちらもやりたい方にとって唯一無二の機械と言えるでしょう。ただすごくゆっくりです。彫刻している画像は一人ラボがデータを作ったみたいですが、5センチ角くらいの彫刻に1時間半かかると表示されています。チュートリアルをすべて終えて CNC がなんとなく分かったような気がします。次はこの絵を使って加工データ作りに挑戦してみます。ガーベラエアには専用アプリマキラキャムが付属しており、複雑な設定なしで簡単に加工データを作成できます。公式サイトにはマキラカムの使い方が詳しく載っていますが、簡単な加工ならこちらの YouTube がおすすめみたいなので、こちらを見ながら作業を進めます。使い方を学び始めてからわずか1時間で加工を開始できました。加工範囲、材料サイズ、加工タイプ、深さ、使用するビットの選択だけで使えるマキラキャムはこれまでの CNC の常識を覆す簡単さです。本当に思った通りに動くのか心配でしたが、拍子抜けなくらい順調です。ガーベラエアを触ってわずか2日でここまでの操作ができるようになりました。従来の CNC では頑張っても数週間はかかる技術習得が動画に従って作業するだけでこんなにスムーズに完了してしまうのは驚きです。CAD やイラストレーターなどのソフト経験は必要とはいえ、このスピード感と成果はこれからのものづくりを大きく変えるような気がします。ここからは経験者の私が精度や加工限界の検証、良いところや悪いところを詳しくお伝えしていきます。最初に機械の精度を測定していきます。まずはいろいろな方向に押してみて、どのくらい動くのかを計測してみます。そこそこ力をかけたので少し動きましたが、一般的な家庭用 CNC の半分以下の数値です。フレームやシャフトがしっかりしているので合成が高いのだと思われます。スピンドルの軸ブレは 0.01 ミリ。ただし刃の先端では 0.02 ミリのブレがあります。一般的な家庭用 CNC では 0.1 ミリ前後なのでとても優秀なスピンドルだと言えます。バックラッシュも測定したところ、全ての軸が 0.005 ミリとこちらも良好な結果でした。全ての合成や精度が高く、一般的な家庭用 CNC とは比べ物にならないほど精密に作られていることが分かりました。しかも水平直角がほぼ完璧な状態です。カーベラエアの工場を取材している動画を見ましたが、組み立ての最終段階で調整を行っているので、全てのマシンが精度のいい状態で作られているようですね。次は実際に加工した部品の精度を測定してみます。結果は全て 0.03 ミリ以内の誤差に収まりました。何の調整もせずに最初からこの精度が出せるということは、コツをつかめば 0.01 ミリ以内の精密加工も十分狙えそうです。次は最も負荷の大きいミソ加工で加工の限界値を検証します。0.2 ミリから徐々に深くしていきます。一度に深く削ると音が大きくなりますが、加工に問題はなさそうです。ただ1ミリを超えるとスピンドルの回転数が下がるので、安全な限界値は 0.6 ミリ程度と考えられます。次は大きく削る加工で同じように試していきます。これは負荷制御と言われる荒掛け加工の一つです。エンドミルに大きな負担をかけないように動作するのが特徴です。そのため一度に深く加工でき、最短時間での加工が可能になります。深くなるにつれて加工跡が目立つようになりますが、後の仕上げ加工を考慮すると 1.2 ミリでも十分実用的です。最後はカーベラエアの良かった6点といまいちだった点を2つお伝えします。1つ目は使いやすいコントローラーです。パソコンからスマホまで対応していて、複雑な操作不要の使いやすいアプリです。
2つ目は密閉型の本体です。遮音効果の高いカバーにより騒音やゴミに悩むことなく家庭環境でも安心して使用できます。3つ目は加工精度です。本体の精度や合成が非常に高く 0.03 ミリ以下の正確な加工が誰でも簡単に行えます。4つ目は標準装備の充実です。クランプや L 字ブラケット、エンドミルや材料など必要なものがほぼ全て揃っています。ダストブーツとエアノズルも搭載されているので、掃除機とエアポンプを取り付ければ究極の CNC が出来上がります。5つ目はツール交換システムです。レバー1つでエンドミルの脱着が可能。わずか10秒で交換できるのは革命と言えるほど便利な機能です。付属のレンチで取り外してコレットを交換することでサイズ変更もできます。最後の6点目は最も印象的な機能、このプローブです。レーザーで加工範囲を囲ってくれて材質の高さを自動で計測してくれるとても便利なプローブですが、手動で加工原点を合わせるときもレーザーが非常に役立ちます。加工原点を合わせる作業は材料に近づける必要があり、操作ミスで CNC を壊してしまうこともある緊張する作業です。ただこのプローブなら上空から素早く安全に作業できます。この機能を一度使ってしまうと他の CNC には戻れません。逆に少しいまいちだと思った点は、掃除機や集塵機とつなげる部分が 20mm ということです。このサイズの変換コネクターは売っていないので自分で作る必要があります。もう一つは加工データを作るメーカー CAM が日本語対応していないことです。ただ操作が簡単なので中2レベルの英語力の私でもすぐに使いこなすことができました。カーベラエアーは現在購入可能な家庭用 CNC マシンの中で間違いなく最高の製品です。CNC の勉強をしたい方、CNC を使ったものづくりに挑戦したい方にとって価格は少し高めですが、それ以上の価値を提供してくれます。技術の進歩により工場レベルの精密加工が今やデスクトップで実現する時代になりました。カーベラエアーであなたのアイデアを形にしてみませんか？最後までご視聴ありがとうございました。